お疲れ様です。パーソナリティのみかんです。今日も動画を見ていただき、ありがとうございます。さて、今回のテーマは？衝撃。外国人女性が初めての日本旅行で本気でショックを受けた対応とは？をお送りします。近年、観光大国として世界から注目を集めている日本。その理由として、普段日本で暮らしていると気がつかないような日本独自の素晴らしさがあるようです。それは一体どんなことなのか？順番に見ていきましょう。外国人観光客が驚く日本のいいところ。1、治安の良さ。まずは、何と言っても治安がいいことです。女性が一人きりで夜道を歩いていても、ほとんどの場所では問題ありません。また、落とした財布が見つかる場合もあるということが、外国人観光客にとっては信じられないようです。日本人は、電車やバスなどの公共の場所で居眠りをしますよね。これは、海外の方からすると、日本の奇妙な光景の一つだそうです。他国では、親から、公共の場所で寝ると、スリに遭うぞ、と教えられます。なぜなら、海外では、寝ている間に、カバンや貴重品を盗まれる可能性が高いからです。そうやって育つと、日本に来て、電車で居眠りをしている人を見かけて驚くのも納得ですね。そんな、日本の治安レベルが当たり前という認識で、海外旅行をすると、非常に危険です。海外に行く際は、十分に気をつけてくださいね。2、店員のサービスの高さ。海外に行くと、日本の店員によるサービス力の高さがよくわかると思います。海外でも、会計の際に、こんにちはみたいな挨拶はあるのですが、これが、もう、とにかく雑。日本人クオリティの、いらっしゃいませ、またのお越しをお待ちしておりますという態度を期待してはいけません。結果、ものすごく不愉快になるからです。日本では、デパートや高級ホテルだけでなく、スーパーや街の食堂などの庶民的な店でも、ある程度のホスピタリティがあることは素晴らしいですよね。3、マナーの良さ。日本人は、マナーの良さにおいて、世界から高く評価されています。列を作って、順番に静かに待つ。公共の乗り物の中では、大きい声で話さない。体の不自由な人には、席を譲る、など、日本では、暗黙の了解のように感じますが、世界的に見るとそうではありません。特に、公共の乗り物中では通話はしないということは、日本では当然のことですよね。でも、海外では、公共の乗り物の中で通話をすることが迷惑になるという意識そのものがないため、たとえ、誰かが大きな声で電話をしていても、誰も気にしません。そして、延々と、個人情報を垂れ流しにしています。4、帝国通りに来る交通機関。日本人にとって、時刻表通りに電車が到着するのは、当たり前ですよね。たとえ、数分の遅れでも、遅延証明書を発行してくれることがほとんどです。しかし、海外では、遅れて到着するだけでなく、急に運休になることも、しばしばあります。また、長距離バスでは、発車時刻の10分前になっても、まだ準備ができてないから、と乗車を拒否されたり。そう聞くと、数分の遅れでイライラしているようでは、海外で生活するのは難しいと感じてしまいますよね。実際に海外で暮らしている日本人の友人は、この点について、最初から諦めてる。期待するだけ無駄だから、と言っています。5、食事。日本への旅行の際に、日本食の美味しさに驚く外国人観光客はとても多いんです。東京は、ミシュランの星を、なんと、世界で一番多く獲得しているそうです。また、地方へ行くと、その土地ならではの名産物があり、味や調理方法も様々なので、飽きるということがないですよね。特に、和菓子や懐石料理は、
色や形などの見た目が凝っているものが多いです。日本食のメニューは実際には何を食べているのかはよくわからない。でも見た目がすごく綺麗だから美味しく感じるという外国人の意見もあるんです。そして母国でも有名なハンバーガー等のファストフード店やアイスクリーム店には照り焼きや抹茶をはじめとした日本限定のラインナップがたくさんあることに驚くそうです。6. 四季。日本人にとっては春は桜、夏は青い空と入道雲、秋は紅葉、冬は一面の雪景色などの四季があるのは当たり前のことですよね。しかし四季それぞれに美しさがあるという国はなかなかありません。いつ訪れても違った表情を見せてくれる日本はいつでも楽しめる国という認識が強いので、リピーター観光客も多いんですよ。日本に住んでいると全てのことを当たり前に感じますが、世界的に見ると実はそうではないことがたくさんあるんですよね。そんな素敵な国日本を体験した海外の人の驚きの声をいくつか紹介します。海外の反応。日本に行く前にパパから帰りたくなくなるから絶対に日本には行くなって言われてたよ。こんなことならパパの言うことを聞いておけばよかった。夜暗くなってからでも安全に歩けることに感動した。私は冬の京都に感動しました。綺麗すぎて圧倒されちゃったもん。文字通り心を奪われた。私が日本を旅してる時に受けたカルチャーショックの一つが、どの自転車も簡単なロックしかしてなかったこと。旅をしててあんなに安心感を覚えたことはなかったな。日本を知るとアメリカが世界一の先進国だとは思えなくなってしまった。それでは引き続き外国人観光客が驚く日本の様々なものを紹介していきます。 7. カプセルホテル。日本は物価が高い国です。なので外国人が都心部で長期間滞在したい場合、安く泊まれる場所を探さなければなりません。そんな時必ずと言っていいほど出てくるのがカプセルホテルです。近年特に外国人観光客向けのカプセルホテルが増えていて、その先進的な外観が未来的でかっこいいと好んで泊まる人も多いそうです。施設によっては温泉やスポーツジムが無料で利用できたり、個室の中にはテレビやハンガー、洗面用具、さらにはパジャマまで用意されているところもあるのだとか。また女性用のカプセルホテルも増えていて、予算を抑えながら安心快適に宿泊できると大人気だそうです。 8. トイレ。日本のシャワートイレ機能は世界でもとても人気があり、自国に買って帰る人もいるほどです。そんなシャワートイレ機能が公衆トイレにも当たり前のように設置されていることに驚く外国人観光客がたくさんいるんです。海外では外出先のトイレ、公共、店舗の中、いずれも、レストラン、カフェ等は除くは、有料の場合が多いことも、日本とは大きく違う点です。たとえ、それがどんなに汚くても、お金を払わないといけないんです。家から一歩出たら、基本的に、無料でトイレを使うことはできません。もし、無料でトイレを使えた場合は、ラッキー、だと思ってください。ところが、日本では最新の高機能トイレも無料で使用できます。日本の公衆トイレは洗浄便座はもとより蓋が自動で開いたり自動で水が流れたりと驚くような機能がついていることも当たり前になりつつあります。海外の公共トイレの多くはドアの下の部分が大きく開いていることが多いですよね。これは防犯上仕方がないことなのですが、日本人からすると正直落ち着きません。そして便座がないトイレにも結構な割合で遭遇します。トイレットペーパーがないなら100歩譲ってまだ理解できますが、便座がないってどういうこと
どこまでも意味不明な海外のトイレ事情。それに比べて日本の公共トイレは機能、清潔さ、安全性、すべてが素晴らしく、外国人が絶賛するのも当然ですね。9. コンビニ。日本では24時間営業のコンビニが主流です。都心部であれば数十メートルの間に何軒ものコンビニが並んでいる光景も珍しくありません。しかし世界にはコンビニがない国も多いのです。それも24時間営業で、生活必需品や温かい食べ物などが売っているお店は貴重です。レジ横にあるコーヒーマシンから出る挽きたてのコーヒーの美味しさにも驚く人も多いです。ちなみに海外のコンビニでも1杯ずつ購入できるコーヒーマシンはありますが、きちんとメンテナンスされていないことが多く、衛生面でかなり不安になります。そしてコーヒーの味はかなり残念です。日本のコンビニコーヒーとは比べるまでもありません。さらに日本のコンビニには銀行の ATM やコピー機などもあり、本当に便利です。外出先で急にトイレに行きたくなっても、すぐにコンビニで借りることもできますよね。これも日本が治安の良い国だからこそ成り立つことなんです。10. 食品サンプル。日本では定食屋などでおなじみの食品サンプルですが、その匠の技術に外国人観光客は驚いています。本物そっくりに作られた食品サンプルのついたキーホルダーは日本のお土産として人気があるんだそうです。11. タクシーの自動ドア。外国人観光客はタクシーのドアが自動で開閉されることにとても驚くそうです。海外ではそういった機能がついていないことがほとんどなので、知らずに手で開けようとしてしまうんです。また運転マナーやドライバーさんのホスピタリティも世界の中ではかなり高いレベルなんです。なんと降り際にポケットティッシュを渡され、売りつけられていると勘違いする人もいるそうです。他にも日本に来て驚いたものがたくさんあるようなので、いくつか紹介していきます。海外の反応。ピザポテトの美味しさに感動した。今度日本に行くときは10袋持ち帰るつもり。日本のトイレットペーパーはとても薄くて見た目より柔らかい。この技術、品質の高さは素直にすごいと思う。あんなに柔らかいトイレットペーパー、世界中で日本だけじゃないかな。どこにでも綺麗な自動販売機が置かれていることに驚いた。日本にはジュース、お酒、タバコの自動販売機が道路や駅のそこら中に設置されることが不思議でならない。マスクの種類の差がすごい。色がついてるマスク、小顔に見えるマスクなど、薬局に行けば様々な商品が並んでいるのに驚いた。いかがでしたか？当チャンネルの感想ですが、多くの外国人が日本に対して良い印象を持っており、またメイドインジャパンの優れたものがたくさんありましたね。これからも世界に誇れる日本の心をみんなで一緒に大切にしていきましょう。よかったら皆さんの意見や感想も聞かせてください。それでは最後まで見ていただきありがとうございました。